次私の紹介なんですけど、まあ私です。でツイッターはちょまろです。で私はエンジニア兼漫画家をしています。で経歴と新卒で入社してSIを3ヶ月で退職しまして、今マイクロソフト本社のクラウドディベロッパーアドボケットっていう職でやっています。でフォロワーは6万人を超えました。で、まあ、どんな感じで働いてるかで、この上にいる人たちもなんかまあみんなクラスメイトじゃない、なんて言うんだっけ、チームメイトなんですけど、これが私の同僚たちです。こんなページがあるんですけど、まあ私ここにいます。日本人私含めて2人しかいない感じで100人くらいいるんですけど、はい、じゃあ次、英語が苦手は恥ずかしくない。でこれよくあるやつ、なんかネイティブの方々の会話が超早いんですよ。プロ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 って言って盛り上がってる、早口で聞き取れないやって言って、おって目が、ただこれ主人公葵ちゃんって言うんですけど、なんで葵ちゃんにしたかっていうと、あれです、まあ最初は主人公はあんまりよくうまくできなくて、最終話でようやく上司のアメリカ人、まあこの人から名前呼んでもらうっていうストーリーにしたかったんですね。だから発音しにくい名前がいいって言ってロッシーさんに聞いたんです。英語のネイティブの人が発音しにくい名前ってどんな感じですかって言ったら、葵みたいな母音が連続するやつ。そうですね、すごくまあ英語的じゃないですね。葵を英語で言うとどうなるんですか？なんかわかんない。普通のアメリカ人は言いようとすれば、はい、難しい。確かに。ありがとうございます。ということで、まあ、葵って言うし、だから、もうこの上司のジャックは、なんか、葵って毎回言えなくて来ないんですけど、やろ、ブローイみたいな感じで、で、ここで次、まあ、ペラペラしてるんですけど、これは実は今日 CV がいまして、じゃあ、彦サイモンさん、行ってください。Okay, well, I mean, I was just telling you the other night, I went out for some sushi and it was amazing. They had all this California roll and these different types of fish, and I didn't know what to do. I mean, it was so delicious. And have you tried it? Have you ever tried sushi? Have you been in Japan? I mean, seriously, whenever I come here, every single time, I just like to eat so much sushi. I go to Ginza and Tsukiji, and now I want to go to Toyosu, and it's so much fun, and you have to try it, seriously. Yeah, 本当ですよ。すごくリアリティありますね。リアリティ読んでって言ったんですけど、寿司の、いやでもまあそんな感じ、あら話したんですね。そんな感じ、めちゃめちゃこんな感じ、皆さん分かりました？早くて何言ってるのか分かんないみたいな。大丈夫もう。そんな感じで、まあすごいの、なんかしかもこう。まあ、実際私、まあ、多国籍で働いてるけど、向こうは相手がネイティブスピーカーじゃないって分かると、やっぱ優しいから手加減してくれるんですよ。分かりやすい感じでこうゆっくり話してくれるけど、ネイティブ同士だとさっきみたいな感じになって、そのノリで話しかけられたりするんですよ。で、いや、やばい、全然分かんないって言って、マジで何言ってるか全然分からん、でも話の腰を折るのも悪いしって言って、ナイスって言ってるのは、なんかロッシーさんに聞いたんですよ。漫画のセリフ考えるんだって、なんか適当な相づちって何ですかって言ったら、ナイス、適当に相づち打ってる様子です。適当に相づち打って、こう、あ、じゃあ読んでください、それを。 Hey by the way から、 Hey by the way, did you read that email I sent yesterday? Was everything clear? You can handle it, right? ありがとうございます。まあ皆さん分かりますね、これ大事なこと言ってます。さっきの、まあ、さっき確かにフィッシュの話してたんですけど、そこからこうシームレスに、これ仕事の話、昨日送ったメール見た、大丈夫だよね、ハンドルできるよねって言って、で、はいみたいな、適当に、これ流れで言っちゃう、分かってないんですよ、葵は。で、じゃあまたねって言って、またみたいな感じで、翌週、これもついでにいいですか？Hey, the customer just called me to complain. The thing I asked you to do on my email last week, did you take care of it?そう、what thing? みたいな、こう、今お客さんから僕に電話があって、先週送ったメールの件進んでる？はい、次のページです。 Hey, when I checked with you last week, didn't you tell me it was fine? うん、で、次、はい、Maybe you misunderstood. I guess so, sorry, みたいな、そんな感じのことが、やらかした、会話の中に重要な話があったなんて、今回みたいに誤解を招くことにもなるし、分からないのはちゃんとジャックに行った方が助かるわみたいな、分かった、ここ重要、分かったふりをされるのはジャックも悲しいみたいな、このこと、はい、超あるってことで、ロシールさん。そうですね、まあ、よく
外国人のために日本人と一緒に働くためのセミナーを行ってますが、その時に日本人と一緒に働くのは何が好きなのか、何が難しいなのかよく聞きますが、ほとんど毎回出てくるのは、日本人は分かっていないのに分かっているふりをしている。というのは好きじゃないところのリストに入ってますね。ですから本当に葵さんのようにナイスとかハイとかなんか言いやすいですけど、でも本当にちゃんと把握していないときにはそういうようなことを言うのはぜひ避けていただきたいですね。ですから上手に質問することは非常に大切ですね。その、早い流れでもう相手の話を止めるのはちょっと失礼に感じるかもしれないけど、絶対必要なことですね。確かにこれ英語のはいとイエスの違いが、そうですね、それも大きいですね。はい、そうですね。確かに日本語ではいはいを相づちの感じで言うんですけど、英語でイエスを言うと完全に賛成しているということになりますので、あれでたくさんの誤解が生まれてしまいますね。あ、めっちゃ分かる。私もやりましたそう、まあとりあえず分かった。私すごい分かるんです。話の腰折るのも申し訳ないなみたいな。向こうは超気持ちよく話してるわけ、英語で超気持ちよく。だからところで何も分かってないよとか言えないじゃないですか言えないんですよね。ちょっと失礼に感じるかもしれないけど、でも本当に分からなかったら言う必要ありますね。なぜかというと、多くのネイティブスピーカーは自分の話が早い、自分の話は相手にとって分かりづらいということを全然気づいてないんです。そしてもう意識しながら話すのは忘れてしまって、もう普通に話す。だから何か聞き手の方から信号がないと早いペースで続いてしまいますね。でこれ実際にあった話なんですけど、マイクロソフト の製品チームが、製品チームで要するにプロダクト、Azure のなんかのサービスを作ってるチームが日本に来たんですよ。で、日本のコミュニティの人たちがすごく喜んで、話を聞きに行ったわけですね。で、向こうはやっぱり自分のプロダクトを使ってユーザー対ですごく嬉しいからめっちゃ話すわけですよ。で、それでやっぱ日本側のコミュニティの人も直接俺らの いつも使ってるあれを作ってる人だって思って、超はいイエスイエスみたいな感じで超聞いてて、で一回あったのがそれ でところでさ、その僕らのなんとかっていうサービスで一番好きな機能は何だいみたいな言ったんですよ。で日本人側がイエスイエスって言ってたんですよ。でああないってことかなってこう笑顔のまま言ってイエスイエスみたいに、で私がそこで初めて、今好きなサービスのこと聞いてたよ、このサービス好き、このサービス好きみたいな感じで、なんかそれで私は分からない、あまりに、彼らすごく嬉しかったから製品チームと会えて、で実際話してくれることがすごく嬉しいからイエスイエスって分かるけど、でもねあまりにうまいっていうか、その分かってないのか分からないんですよ。だからよくそういう誤解を招くから、それでこうだから好きなサービス何って言ってYes, yes, ないってことかな Yes, yes, みたいなことになるから、ちゃんとなんか分かんなかったら分かんないって言った方がいいっていう話そうですね、そうですね。あくまでもその相づちっていうのは、賛成してるじゃなくて、話聞いてますよっていう意味なんですよね、きっと日本で。で、それは、アメリカで、そしてフランスでそういうの全くがなくて、フランスに帰るときに僕はなんか普通に電話しながらなんか頭声そうなるようになりましたよね。で友達お前大丈夫頭とかいつも聞けるから、それくらい違いますよ。だからもうそのなんていうそうですねとか、もちろんそれは賛成してるとは、違うってもう分かってるけど、でも本当にそのそうですね、分からない人はいっぱいいる。だからそれは本当に相づちに関しては別に話聞いてますよって、もう本当に目を見るだけでその相手は分かるんで、それで十分ですよ多分、ありがとうございます。じゃあ次がロシルさんのありがたい英語。そうですね、はい。ですから相手の言ってることは分からないときに何らかの信号を出す必要があります。このような言葉が役立ちます。例えば相手の話し方は早すぎるのであれば Could you speak more slowly? あるいはCould we slow down the pace a bit? そしてもう一つよくある問題としては、
あの外国人と日本人が一緒にいる会議では外国人ばっかり話して日本人はなかなか発言できない状況になりますので、あのそういったようなことはあのよく起こるのであれば、会議の開催者に I noticed just a few people do most of the talking. Can we do something to change that?のような提案して、あのもしかすると会議の開催者はそれを気づいてない可能性がありますので、なんかそういったあのトピックを提出する必要がありますね。そしてもう一つ重要なのは、相手が話している間にはある言葉が分からなかったら、そこで止めて、Could you please explain what you mean by なんとかなんとか?をすぐに聞いた方がいいですね。なぜかというと、話の中で一つの重要な言葉は分からなかったら、その後に続く話は分からないので、そこで止めてあの説明してもらった方が効果的です。はい、ありがとうございます。いいですね。はい。あ、彦さんも何かありますか？あ、これで怒る人は一人もいないから、いっぱい。一人もいないですね。本当に、うん、全然使ってもいいと思うよ。全然失礼じゃないんですね。まさにあの喋る側にもよく日本に来て英語でプレゼンすると、あのこういうことを配慮してる人もいるんだけど、でも自然と特にさ英語でプレゼンとか会議出る人って日本語わからない人緊張して、で緊張すると2つの傾向ある。1つはどんどん早くなる、あの逃げたいから早く喋ります。もう1つはあの会議会話の中でもう特にあの異言語だと日本人だとなんかあの処理する時間が必要ですね。聞いてで考えるその一瞬の中で何もない空間が不安になってあの次のことで埋めるんですよ。でこれはあの、まあ、そういう相手もしょうがないんですよ。ただしそういう悪い循環になるんで、まさに僕はロシェルさんにまさにあのさっき聞こうと思ったらまさにこれが回答のフレーズだからいいと思うんだけど、あのそういう状況にはあのもうまさに緊張してどんどんそういうオープンスペースとか埋めてる人がいる場合にはそれちょっとちょっととかってしたいときは、はい、例えば、Please stop and give us some time to think. あるいは、Please give us a minute to digest what you just said. のようなことを言ってもいいと思いますね。そして、いつも外国人向けにあの日本の文化 あの説明するセミナーの中には、日本人の会話のペースはもっとゆっくりで、沈黙は日本の文化にはあの良いことですね。あのそういった会話の中の沈黙のスペース、なんか欧米では沈黙の部分はすごくギクシャクで言葉で埋めたがるということがありますので、それをちょっと日本人との会話の中には沈黙のスペースが相手にとって優しいをよく説明します。はい、ありがとうございます。じゃあ次のエピソード、はい、